さあ、ということで今日も続き書いていきましょう。 LINE スタンプ、これね、前々回の動画で確か OMG Oh my God っていうので書いてたんですけど、ちょっと変えました。 Why っていうので、でもう一個、動画は撮ってないんですけど、普通にもう一個新しく書いたやつがあってSorry ってやつです。で、全体的にテイストを変えてみました。この周りに白い線で囲まれているっていう、これ結構ね、あの LINE の背景ってこんな感じで緑なこと多いと思うんだけど、それにあの映えるかなと思ってこんな感じにしました。で、影と光もちょっとつけてみて、こんな感じで次のやつも描いていきましょう。やっぱ Thanks ですね。 Thanks がやっぱなんだかんだ使いますよ。お化けちゃんと赤ちゃんお化けちゃんでいこうと思います。赤ちゃんお化けちゃんと書いたことないけど、今思いついたのでちょっと書いてみます。ちょっと Thanks やめますこの絵にやってないんでなんか分からんけど、 Thanks gonna be okay みたいな、そういう励ましの言葉的なやつにしようと思います。安心しろみたいなね、そんな感じのニュアンスで、ね、S 苦手やねんな。 LINE スタンプにしてはちょっと長すぎるかな、言葉が。Thanks are gonna be okay。 これでいきましょう。 I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down in the world. Life is while you're in the world。 この文字の色緑にするか水色っぽいやつにするかすごく迷っています。あー、水色かな。そうやな、こっちの方がいいな。さて、縁取りをしていきましょう。もうね、正直慣れたもんですわ。スラスラいきますわ。よし、できました。できてはないか。こっから次は影をつけていきます。影はね、30% の不透明度で黒のペイントで塗るっていう風に決めているので、それでいきましょう。影つけた瞬間に一気に立体感出てくるから不思議よな。まあ、あえて影のない平面的なやつを描きたい時もあるんやけどね。 LINE スタンプに投稿する時のそのピクセル数みたいなのが決まってるんですけど、それ結構これ見たらもらったら分かるように荒いんですよね。結構粒が一つ一つ大きいっていうか、だからその分ちょっと荒い画像にはなるんですけど、逆にそのなんかピクセルアートみたいな、そういう雰囲気出て逆に可愛いかなって最近思ってますね。だから逆にばっかり言ってるけど、逆にその画像が荒い特性をいかにうまく活用できるかみたいなところもあると思うんですよね。じゃあ光いきます。 40% です、透明度。この元々の水色は結構明るいんで目立ちにくいですね。もうちょっと濃い暗めの色やったらこの光が結構際立つんですけど、さあ次、これが厄介なんですよね。白やから光白やとつけられないんですよね。これ未だに答え出てなくて、どうすればいいかっていう、白よりも明るい色はないんで、そもそもやっぱ白は諦めるしかないですかね。よし、これじゃあ完成です。これでできました。 Things are gonna be okay、 励ましの言葉ですよし、それでは、多分16分の3完成ということで、はい、今日はここまでです。バイバイ。あ、そう、あとこのチャンネルでどんな動画をしていけばいいのかっていうのを結構まだアイデアがあまりないので、もし思いついた人いたらコメントしてみください。お願いします。あなたの今はまだ小さいチャンネルなんで、あなたのコメントがそのまま動画になるかもしれないので、可能性が高いので、もしよかったらお願いします。何でもいいんでね。じゃあ、それではバイバイ。